中国メディアは近日、周永康政治局常務委員が秋の第18回共産党大会の新疆ウイグル自治区の代表に満票で当選したと報道。権力を失いつつある周永康にとって、この大会の入場券は最後の藁になるかもしれません。一方、入場券を手にしたことは無事を意味するのではなく、逆に2009年に発生した新疆流血事件の責任を取らされるためだとの分析もあります。前回の党大会では、河北省の代表として選出された周永康ですが、今回の河北省代表名簿には名前がありませんでした。5月18日、天山網は周永康が満票で新疆ウイグル自治区の代表に当選したと発表。その直前、新華社は周永康の新疆視察に関する長編の報道を掲載。新疆自治区は石油資源の宝庫で、石油鉱業は新疆経済を支える柱です。一方、石油部門の経営は長年、周永康によって掌握されています。海外メディアによると、新疆はずっと周永康の掌握下にあり、2009年7月5日に発生した流血事件では、周永康の指示のもと、警察官がウイグル族に扮して暴動を扇動。目的はウイグル族に対する漢民族の恨みを煽るためでした。把他从河北调到新疆，从那边选出来，给人传递的一个信息就是什么？他曾经跟新疆对新疆的镇压要负责任。09年当时有一件吃武事件，这件事情实际上就是周永康背后挑动周永康当时跟王乐泉勾结起来，是吧？对新疆制造了这么大型的流血冲突。那么这个事情呢，就要算到他头上了。2009年6月26日、広東省韶關市の玩具工場で集団殴打事件が発生し、118人が負傷し、ウイグル族2人が死亡。事件に対する当局の処理は、ウイグル族の不満を引き起こし、7月5日、ウイグル族1万人が新疆のウルムチ市政府ビル前で集団抗議を行い、事件の黒幕の処罰を求めました。しかし当日夜、当局は軍隊を動員し、武力鎮圧を行いました。当局の発表では、196人が死亡し、1600人以上が負傷。一方、ウイグル人権団体によると、少なくともウイグル族600人が死亡したそうです。事件发生的时候呢，胡锦涛正在欧洲访问，处理新疆事件的最高领导人是周永康。如果当时没有得到中央高层负责维稳的政法委书记的首肯，新疆当局是不敢擅自动用武力开枪镇压的。海外メディアは消息筋の話を引用。それによると、周永康は意図的に事態を大きくさせたり、また、時には意図的にいざこざを引き起こすなどの手段で軍隊を動員し、治安経費を請求していたそうです。時事評論家の王さんは、周永康は秋の党大会の入場券を手にしたものの、影響力は薄れつつあると指摘します。首先呢，他这个中共的选举从来都是假的嘛，要让谁全票就全票，要让谁落选就落选。首先，这个新疆选出全票这个18大代表周永康这个事情本身呢，讲的是没有任何意义的，是中共的一个政治上的安排。周永康他仅仅是作为一个代表，不代表他就完全平安。一方、柯さんも周永康は安定維持の名目で中国の民衆を弾圧虐殺し、胡錦涛主席と温家宝首相にもその責任を押し付けようとしていると指摘します。周永康をはじめとする江沢民派の在郷を公にさらすことによって、道連れにされないばかりでなく、社会の安定にも役立つと述べます。新東人テレビがお伝えしました。古代文明の幕開けから人類の文明を導き、未来を切り開くニュールネッサンス。比類なき壮麗な絵画、最も純粋な絵画、想像を卓越したスケール。新善人国際美術展。5月19日から6月10日まで、広島、東広島にて開催。